はい、渡辺真由です。今回はね、新スペシャリストのアウトライダー解説プレイ実況をやっていきたいと思います。はい、頑張るぞ。これ、ね、新しい作戦名ね、これグランドハイストが開始されてて、でこれティア1最初で、あの前回のスペシャリストの0と一緒ですね。これティア1で獲得できますね。これ新スペシャリストアウトライダーね、マルチプレイヤーの新しいスペシャリストで、ブラックアウトでもキャラクターとして選択可能になってます。彼の BO3 にもあった、いたスペシャリストなんだけどね、アウトライダー。とっても嬉しいっすね、これね。いろいろあるんだけどね、これね。いろいろ。パーティーロックってやつもあるんだけど。で、ちょっと。早速ちょっとお見せしようかな。こういう感じにね、特殊装備、まずこれね、スパローはこれね、あの前回の BO3 にもあったスペシャリストウェポンになってるんだけどね、同じです。標的を捉えた後しばらくして強力な、ちょっと音がうるさいからね、スパローね、武器、スパロー、標的を捕らえた後、しばらくして強力な爆発を起こし、周囲の敵にもダメージを与える。スキーム、軽く弓を引けば、素早く矢を放ってる。目いっぱいに弓を引くことで、早くの敵を狙え、着弾時にキルが可能。爆発半径は小さいが強力。2倍ズームのサイトを搭載。前回、の BO3 とほとんど機能的には変わらないんだけど、だ2倍ズームのサイトっていうのを、2倍ズームのサイトを通せ、これは今作で追加されたんじゃないかな。これ覚えてないですね。スパローまずちょっと動画お見せしよう。こちらですね、とっても強そうだ。これいいね、これね。これでも新スペシャリストのスパロー人気があると思うんで、ちょっと選べるかわからないんで、試合開始前にあのスペシャリストの選択画面がある、選択の時にね、選択できるかわからないんですけど、こういう感じですね。スパローはあんまり使わなかったんだけどね、 BO3 では。あ、アウトライダー自体あんま使わなかったんだけど、こういう感じで。で、前はね、スペシャリストアビリティってだったんだけどね。の、ビジョンパルスだったんだけど、ビジョンパルスは今回新スペシャリスト BO4 の、で追加されたリーコンがあるやつなんでね、持ってるやつなんだよね、ビジョンパルス。ビジョンパルスじゃなくて、今回は変わって、違う新しいやつですね、これね。ホーク、特殊装備、ホーク。操縦可能な偵察ドローン。敵にタグをつけ、標的や迂回路を監視続ける。スキーム、アウトライダー用に敵へ視覚的なタグがつく。高機動、場所を離れてエリアを視認可能。危険時にオーディオで警告、広範囲。これ偵察ドローンになってるんだよね。これ確かね、コットの AW にもあったやつと思うんだけど、あれとほぼ一緒なんじゃないかな。ホークちょっと見てみます、これ。なるほどね。こういう感じで。うん。こうやってタグ付けし、敵をタグ付けすることで位置が確認できるというね。敵の位置がミニマップに表示されるってことだね。なるほど、これもいいかもしれない、うん、これも面白そうですね。こういう感じで、これスパローも、これアウトライダーちょっと使って、アウトフィットまだまだ持ってないですね。こういう感じで、アウトライダー今回は解説なんだけど、すぐその後にこのアウトライダー使用して
プレイ実況動画撮っていくんでね、ご期待ください。はい、以上にしたいと思います。はい、今回はね、新スペシャリストのアウトライダー解説のプレイ実況をやってきました。あと、よろしければね、チャンネル登録の方もぜひともよろしくお願いいたします。はい、ご視聴ありがとうございました。バイバイ。